攻撃能力だけはある、フォワードの露出位置を獲得し、中盤に若手が入り、少しずつ改善はされているであろうプレジール、今回は9年目です。まずはスポンサー契約から、去年は12億6000万でしたが、少しだけ上がり、13億8000万円になりました。さらにテレビ局が昇格し、3億5000万、入るようになりました。契約更改は、今回が過去一番動きがありました。5人と契約が切れていましたが。まず、野呂修一と、5年、2400万、で契約更新。さらに藤田陽介と、5年、6000万、で契約更新。そして残る3人は、契約せず終わりました。カジャデイラは転生させ取り直すことにしました。キャプテン任命へ、アルガンチュアにやってもらいます。ゴールキーパールチにやってもらっていましたが、今年世代交代させることが理由でした。サポーターズクラブ運営費は9000万に、日に日に出費が増えていくけど、自然な赤字転落はしないのだろうか。ここでスタジアム建設のご案内が、以前見た時の建設費が50億以上だった記憶があり、ここでこの話に乗ることにしました。次は新人獲得へ、人が減ってきているので、良い新人が欲しいところです。ほう、ディフェンスにいいのが2人いますね。高梨昇にちゃんだ。ちゃんだも欲しいですが、彼は体力成長が早熟で、松本太郎と最盛期が被る。もっと穴になるポジションに外国人を置きたい、そういう思いがまず浮かびました。ということで高梨昇、晩成型でじっくり育成ができる彼だけ取ることにします。契約金も含めたらマイナーズか?と思いつつ、まあ、いいかと思って契約に臨みました。まあ、いっか、5000万、だし、やばい人たちは1億、をざらに超えてくるわけだし、ということで。結局ちゃんだはジュビロに拾われ、スルーに後悔はないですが、気にはなりました。キャンプは今年もロサンゼルスへ、どうしても統率力が落ちるのが怖く、ロサンゼルスにしていました。4万5000人の新スタジアムが完成しており、基本は広告費1億、観戦料3000円に設定し、シーズンへ向かいました。年始の作業が終わり、ランキングを確認へ。プレジールは去年よりやや下がり、37位でした。マイナーズを基本に獲得していると、どうもこの辺から抜けれない感覚を覚え始めました。ライバルクラブが急上昇していましたが、これは J1 に昇格していたことが理由のようでした。その後、開幕、ということで起用方針に移ります。今年、キーパーがルチからノロにチェンジしました。まだルチの方が熟練度は上ですが、世代交代させる時期が来たので、ここで変えます。それ以外は開幕前は特に変化はなし、留学から帰還した選手がいたら、どうなるかというところでしょうか。坂津久さんほどではないですが、2000にも補正があるので、その辺の戦いもそろそろ来る頃、でしょうか。その後、村の状態を確認、
好景気だとここでしっかり判明しました。さらにお金を使い時だと思い、クラブハウスも改築します。スタジアムの方も報道室とファーストフード店を設置しました。そして、練習場に照明をつけ、出費ラッシュはここで終了します。お金は減りましたが、ホーム戦で1億の収入が得られるようになったので、なんとかなりそうです。スカウト活動の方は、転生した若いカジャゼイラを狙うことにします。時は進み6月、かなり優秀なディフェンダーのロシュゴ帰国。のロシュゴをスタメンで使い、成長を促進させます。入れ替わりでフォワードのロシュ1をヨハネスバーグに2年送り。ここでファーストステージが終了、結果は独走しての優勝で、安心して育成しながら戦えそうな雰囲気が出ていました。カジャゼイラ探索の方は、6月に終電班に発見されました。しかし、27歳と問題外で再び探索へ。さらに9月も26歳で外れます。その後、秘書が無駄に2着目のドレスをおねだり。さすがに無理です。がっかりされても絶対無理です。騙されません。10月、J リーグカップは優勝で終わり。セカンドステージはまさかの僅差でしたが優勝しました。得点力不足が怖くなってきて、補正がかかってきて、きつくなってきていると実感させられました。好き放題、良い選手を取れるなら全く問題はない時期ですが、縛りプレイをしているので、その弊害が目に見えてはっきりと出始めた、そんな気がします。これが個人記録にも現れ、いよいよヤバくなってきたかと危機感を覚え出しました。そんなきつい状況でしたが、リーグ終了直後、奇跡と言ってもいいようなことが起こります。アルガンチュアに能力爆発。これはラッキーと思っていたら、まさかのトールアキオも同時に能力爆発を起こすという、個人的には経験がない。二人同時ということが起こりました。その後、カジャゼイラが18歳で見つかり、良いことが続きました。さらにアジアウィナーズカップを優勝。カジャゼイラ入団。アルガン中は殿堂入り。後継期が終わってもいいように、ここでクラブハウスの施設を設置、またハレベルアップをさせました。スタジアムの方も施設のレベルアップを行い、ニューイヤーカップを優勝で終え、J で負けない環境を作る意思を最後に示しました。そして9年目の成長確認へ、最後が怒涛の勢いでしたね。アルガンチュアとトールアキオ、二人のノロ、この辺が成長してくれました。このおかげで10年目は少し持ち直すかなと期待しています。とはいえ、将来の世代交代は不安があるので、この辺をうまく変えていければと思います。ポジション適性もチェックしました。老化点にも繋がってくるので、この辺も良くしていきたいところです。そして、9年目の総括へ、今年も結果的に良い年となりました。来年はもっと世界に近づければと思います。
今回はここで終了します。ご視聴ありがとうございました。次回、再びテクを取ろうか迷い中。同じなのも味気ないし、掘り出し物を探そうか、お送りします。